皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます、ギーコちゃんです。ゼラ、はい、そんなわけで昨日のさ、超ラッシュの動画あったじゃん。まだ見てない方はね、ぜひぜひ昨日の私の超ラッシュってサムネイルに書いてある動画を見てほしいんですけども、その中で、まあ、ラッシュじゃないキャラクター、こちらですよ。気づきませんでした。コメント欄で教えていただいた皆さん本当にありがとうございました。混ぜていきましょう。いやー、天界でも地上でも俺は誰にも屈しねえぜ。あれ、そうだね、おい、ずれちゃったじゃないかよ。いやー、アザゼルはかっこいい。マジでかっこいい。冒頭からの運極ってどんな動画だよ。うん、どういう動画ですかこれ。ありがとうございます。最強キャラが爆誕しましたね。これでハサノ党33回はやりやすくなったということですよ。まあシールドだから意味ないけどね。天界でも地上でも俺は誰にも屈しないぜ。かっこいいね。さあ、そんなわけで今回なんですけども、もちろん狙うのはこちら、ベンザブロック。これ、あと3体で運極。でも今日は100連ぐらいにしとく。うん、じゃあ引いていこっか。今日第3弾なんだけど、弁財天もちろん出るんでね、小野の小町も出るけど、弥勒はもう、うん、弥勒はもう、多分もうだよ、うん、多分、うん、もう両方とも運極だもん、これ。はい、なので弥勒は狙いません。弁財天お願いします。小町ちゃんはいいや。9571個まで引きたいと思います。昨日は確定が多分ほぼほぼなかった。無だっけ、あったっけ、忘れちゃったんだけど、ああ、1回ぐらいあったから、2回転が。今日は確定たくさん出てほしいっていうと、弁財天が出てほしいというところでございます。いやー、茶色い髪の毛、何いきなり。ただ星玉、あ、たまんねえか。うわー、大丈夫か。これ20連目にいきたいと思います。頼む、マジで確定頼むって。確定がまず始まりだと思ってる。確定は全ての始まりだと思ってるから俺は。うん、今回の場合で言うと特にそう、うん、始まりは終わりの始まり。バルキリー、うん、まあまあ重心化キャラだからな。ああ、悪くはないか。怖い、どうしよう。ぶちゅんして、せーの、あれ、オメガ。ななみさん、待って、弁財天が出ない。やっぱり3体必要だからね、言うてガチガチで3体必要だからね。よろしく弁財天。あっ、小野の小町でございます。この出方さ、実装の日にこれが欲しかった。絶対上がってんだよこれ今。ありがとね、めちゃくちゃ嬉しいはずだよみんな、小野の小町出やすいのは。さあ、意外と大事な星5確定いきます。星玉です。左、右に回転、来い。あー、ウォッカじゃねえかよ。かっこいいけどね、見た目は。見た目かっこいいけどね。やべえ、ここまで弁財天ゼロ。いや待って、昨日ポッポッと2体やつが出たっていうのもあったからね、ワンチャンまだあるよ。いくよ、おっしゃー、これなんだよ、これ。下ひげ確定、完璧だねこれ。いやー、すごい。いきます、ぽい。いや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 、完璧でしたね、素晴らしい。はっ、あ、ちょっと何、弥勒じゃないんだよ、弥勒じゃなくてお願いね。あん、なんだよこれ、クロノス、サルトビサスケ、弥勒。サルトビサスケ重心化するって言われながら全然しないねこれね。ねえ、全然しないね。じゃあ行きましょう。やばいやばいやばい、これスーパーやばい。
うん、なるほどね。うん、出てくんねえかな。弁財天、お出まして。あ、弁財天出ねえ。やっべ、やっべぞ。鼻水が急に出てきたよ。ここを押すと鼻水がいいらしいね。うん、なるほどです。イエス。ファイル出らねえ。よっしゃ、出た。ありがとう、弁財天。やっぱりもう進化の方の SS がいいね。知らせてあげる、私の魂のメロディーを。素晴らしい。いや、あと1体欲しいな。うん、あと1体は欲しいな。連続で出ちゃってもいいんだよ。左、二回転。出ない。そんな甘くねえか。ああ、だよね。お、でもすごいじゃん。ゼウス、アメノヌボコ、マゼラン。素晴らしい。独特とミー。ボン。さあ、あと20ぐらい。あ、違う。多分これで終わりかな。星玉も止まるからね。左。弁財天来い。マジで頼む、本当に。弁財天。ベルスターがね、ベは合ってんだけどな。ベは合ってた。ベは合ってたからオッケー。で、星玉。ここで弁財天。目パチパチしそうだね。いくよ。目がパチパチするから見てろよ、みんな。せーのでいくよ。せーの。嘘つきは泥棒の始まりだよ。やばい、来い、弁財天。あー、小野の小町だ。嬉しいけどね。なんか昨日からめちゃめちゃ出るな、小野の。あ、なんで普通に引いてんの。おい、なんで普通に引いてんの俺。やっちゃった。これラストだね。まあ弁財天出たからよしとしましょうかね。え、まあ息でしょ、いいでしょ。まあ息でしょって言っちゃったけど、いいでしょ。シェヘラザード。はい、じゃあ最後にマゼリスクタイム、水のようにやっていきたいと思います。ラックマックスしていないラック順でちょっと見ながらやっていきたいと思います。あれ、昨日ゲンネ出てなかったっけ。出てないか。あ、待って、おっか、おい。天界でも地上でもの次だね、これ。すごい、火属性今日めちゃめちゃ潤沢やん。ありがとうね。Thank you so much! ありがとう。もっか、君は最高だよ。お前ら最高だよ。ポチ。そんなもんか。じゃあ、バルキリーも惜しかったな。妖怪1足りないが誕生してしまったね。もったいねー。あ、待って。アンソニー D は？これも1足りないか。うわー、1足りないが多いな。まあ、しょうがないね。対象外の時にラック1で出てきてくれてもええんやで。アメノヌボコも、あ、待って、あ、うわー、よく、あのさ、どういうことこれ、妖怪だらけじゃん。妖怪のせいなのね、そうなのね。お、音曲2体、進化神が両方とも音曲になりました。サルトビサスケさん、本当にありがとうございました。こちらでございます。グッド、ありがとう。すげえ、俺紋章力やばいんじゃないの。なんちゃん、そろそろもう一度紋章力の動画見てみたい人いるんじゃねえの。後で見てみようか。弁財天ね、90になりました、これで。うん、ダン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 、はい。まあこんな感じですね。はい、うん、あとは特にいないんで、まあこ
これでいきましょうか。そんなわけで明日が第4弾かな、第4弾で俺は弁財天を極める。以上ギーコちゃんでした。バイ。